転生したら体育が地獄だった。転生犬の青春。クラス全員で体育って言っても今はドッグランだ。人間だった頃はサッカーとかバスケとか、それが今じゃボール投げに群がる野犬ども。おい佐藤、そこはシュートじゃない、フリスビーだ。田中はまたマーキングかよ。そこ俺がさっき嗅いだ場所だぞ。見てるだけで頭痛がする。こんな日々いつまで続くんだ。あれ、俺の尻尾勝手に触れてる。よし、ボールこっちだ。いいねと登録もな。